まさかアップデートなかった。正規の大発見。まさか、これお願い。まさか、アップデートなかった。正規の大発見。はい、皆さんこんにちは、こんばんは、ユーロです。いつもしみじきょうチャンネルご覧いただきありがとうございます。はい、ちょっとびっくりした方もおられるんではないでしょうか。デスストランディングがなんとタダでもらえます。すごいですね。はい、エピックゲームズが毎日、更新で、ゲームをプレゼントします企画をやってるんですけど、今その最中なんですけれども、はい、デスストランディング、これ無印版なんですね、けどね、ディレクターズカット版ではないんですけど、今無料で手に入れることができます。いやー、相変わらずエピックゲームズ太っ腹、まあ、これを許した小島プロダクションもすごいなとは思いますけれども、はい、Steam ではね、ディレクターズカット版しかもうないんですけれどもね、違いは、まあ、ここにも書かれてるんですけど、 PC ユーザー向けの拡張機能を、まあ、実装していたりとか、まあ、世界中のプレイヤーと、つながったりとか、まあ、そういう付加的な機能が、ついたものなので、本編は多分何も支障がないんじゃないかなと思います。はい、デスストランディングぜひ遊んでください。なお、エピックゲームズではですね、またさらに、しばらく後に、はい、ミステリーゲームということで、また次のものが無料になるので、はい、ぜひ、足を運んでみてください。そして、12月27日午前1時まで、はい、まあ実質今日までですね、はい、無料になっているので、デストランディング、忘れることなく、ゲットしてください。ユーロチャンネル、はい、最初のつかみいかがだったでしょうか。ね、デストランディングが無料ということでしたけれども、まあ、本編は今ここからなんですけれどもね、はい、ずっと週刊スチーム通信などで、外部サイトの特情報でファナティカル紹介しているんですけれども、はい、外部サイトと、スチームの、金額を比較して、今ウィンターセール期間中で確かにスチームでも安いんですけれども、ファナティカルを利用することで、さらに比較して安くなるっていうことですね。まあそれを言ってるんですけど、具体的にじゃあどうなんだっていうところなんですけど、例えばゴッドオブを今ファナティカルでですね、スターディールで来てるんですね。スターディールっていうのは、毎日かな、更新されて、一つのゲーム、目玉ゲームが、ピックアップされて、まあ、かなりの安さで提供されるんですけど、今回ゴッドオブオーなんですけどね、はい、Steam でもウィンターセール期間中で、はい、40% の2940円になるんですけれども、このスターディールのゴッドオブオーはさらに安くて2401円ですね。はい、まあそういう感じで、この今ファナティカルウィンターセールやってるんですけれども、この PC ゲームのお得な情報というところを見ていくと、例えば、はい、マーベルスパイダーマン、マイルズ・モラレスっていうんですかね、はい、このゲームもですね、 25% の3675円と安いんですけれども、はい、ファナティカルの方で、3038円とさらに安いと。はい、どんどんいきましょう。ファナティカルで、マーベルスパイダーマンリマスタードですね、はい、3658円、はい、リマスタードが4425円と、はい、こちらも安いということで、こう調べていくと結構Steam よりも、安いゲームがあります。ホライゾンゼロドーンも、コンプリートエディション、1617円ともう十分安いんですけれども、はい、1372円ですね、コンプリートエディションが、はい、さらに安くなっていると。なんでこう外部サイトを利用することに抵抗がなければ、もちろんファナティカルはまあ無料で会員登録できますし、その手順もこう日本のサイトで会員登録するのと同じような手順ですね、それでできますし、まあこんな感じで安いので、ぜひ、チャレンジしてみてください。でね、例えばここに、はい、自分の場合は出てるじゃないですか、何か。多分皆さんと違うと思うんですけど、余計な何かが出てるじゃないですか。これはですね、Chrome というウェブサイト
のウェブブラウザーの拡張機能で、オーガメンティッドスチームっていうのを入れているとこれ出てくるんです。で、現在の最安っていうところをクリックすると、はい、isthereanydeal.com という外部サイトに行くんですけど、今外部サイトの中でどれぐらい、このゲームが安いのかっていうことを比較してくれてるんですね。まあ、これを見ると今、ゴッド・オブ・ウォーはですね、ファナティカル、ゲームビレット、まあ、このあたりが 51% で安いですよっていうことがわかるんですね。はい、こういう、機能を利用すると、さらにこの個別ページにいながらにしてそういう比較ができるので、おすすめです。でもちろんこの isthereanydeal.com からこのファナティカルをクリックしていただくとですね、さっきのゴッド・オブ・ウォーの、はい、ページに行きますね。はい、スター・ディール・ゴッド・オブ・ウォーのページに行きます。だからかなり便利に仕上がっているので、まあ、これを入れておくと、まあ、ここの緑の丸があるじゃないですか。これがそのオーガメンティスチームという拡張機能が有効ですよという印なんですね。なので入れて損はないかなと思います。受けてみなさい。はい、以上いかがだったでしょうか。まあ、こんな感じでね、外部サイト、そして拡張機能を入れるという裏技を使って、まあ、できるだけ、まあ、安く、ゲームを手に入れようとするのであれば、これらのものを利用するして損はないのかなと思います。もちろん抵抗のある人もいますからね、まあ、強制ではないですけれども、まあ、今 Steam でウィンターセールは確かに安いんですけれども、さらに外部サイトを利用すれば安いということを少し知っていただければなと思って、この動画を撮りました。概要欄にリンクを貼っておきますので、まあ、どれぐらい安いか比較しながらぜひ、残りのウィンターセールも、そして外部サイトのウィンターセール楽しんでみてください。はい、ではまた何かお得情報があれば、紹介したいと思いますので、チャンネル登録、そしてこの動画の高評価お願いしたいと思います。ユーロでした。バイバイ。